秘宝、阪神ファンさん、球団から注意喚起されたのもお構いなしに梅野のインスタを襲撃。終わってるなこいつら。青柳の訴えは全く響いていない。青柳のあれからすぐこれやもんな。なんか翻訳みたいな感じになっとる。ネットの民度。阪神球団誹謗中傷や他球団歌の替え歌やめて。阪神選手普通に訴えるし消しても無駄。どうなっとるんやこの球団。選手はインスタとかツイッターやらなければいいだけ。青柳とか梅野とか功労者にひどいな。インスタに DM 拒否する設定あったっけ。選手に暴言吐くことに何か意味あるんか。